夏風がノックする窓を開けてみると、どこからか追い込んだ鳥の声。読みかけの本をきっとどこから来たんだいと笑う目隠ししたまんまの午後3時です。世界は案外シンプルで複雑に回帰した。私なんて誰に理解もされないまま、街外れ森の中人に見つかないこの家を訪れる人などいないわけで、見渡せないで固まった心一人ぼっちで諦めつったものにやっとすぎるわ。物語の中でしか知らない世界に少し憧れることくらい許してくれますか。パッパッと誰かしか生まれてしまった理由知っても案外人生なんて私の中じゃねえときな未来を想像して膨らむ世界はどうかしたでもノックしてくれないですか。なんでもそんなん歌詞で外を眺めてると、突然に聞こえてきたのは喋り声。飲みかけのハーブティーを作る中になり散らし、どうしようとある向こうを見つめました。せると石になってしまう、それが両親に聞いたこと。私にもそうなっているようで、物語の中なんかじゃいつもと分かられる役ばかりで、そんなことをしているわけで、ちょっと響きがした僕の音は初めてで、緊張なんてもんじゃ足りないくらいで、ときな世界は想像しているよりも実に簡単にドアを開けてしまうもの私は。目を塞ぎつくまる姿にその人は驚いて、目を見ると石になってしまうというとただ笑った。僕だって石になってしまうと消えて暮らしてた。でも世界はそんなよ見えなくていいんだよ。パッパッと鳴り響いた心の奥にあふれてた想像は世界に少しなり出してときな未来を教えてくれた。あなたがまた迷った時はここで待っているから。夏風が今日もまたあなたがくれた服のフードを少しだけ揺らしてみせた。